又七さんは1899年2月14日の生まれ。初めて日本に来られたのは1965年、昭和40年のスラブ歌劇団の指揮者としてでした。ムソログスキーの名作ボリス・ゴドノフの重厚な演奏ぶりは当時評判になったものでした。そして翌41年12月の大工公演を最初に、42年1月の定期公演、43年、44年、48年、50年とたびたびの来日、 NHK 交響楽団名誉指揮者としての任を果たし、昨年の3月には9年ぶりに日本の舞台に立たれ、クラシックファンを喜ばせました。ではその3月7日の公演から名演と評判を取ったブルックナーの交響曲第8番破綻調ノバーク版の演奏を再びお聴きいただきましょう。マタチッチ式 NHK 交響楽団の演奏です。
ブルックナー作曲交響曲第8番破綻調、ノバーク版による演奏でした。昨年の3月、元気な姿で引き台に立たれ、何回も舞台に足を運ばれたのが思い出されます。マタチッチの芸術、明日はドボルザーク作曲交響曲第9番破綻調新世界から、チャイコフスキー。